元気しようって時々思う。暖かすに行くたびに、暖かすに行くたびに、肩を寄せ合って仲間を、秋の終わりに岬橋まで、どうってことはない話だけれど、今はどこどこあなたも一人でしょうか。元気しようって時々思う。ここは中洲のあのベンチ、ここは中洲のあのベンチ。